おはようございます。殺傷管材公社中村です。本日は当社で取り扱いになるメーカー様をご紹介いたします。牧田様です。当社ではこういった電動工具のメーカー様の取り扱いもありますので、配管資材でお困りの際はぜひお気軽に当社まで電話、メール、ファックスご連絡をお待ちしております。本日はご視聴いただきありがとうございました。